はーい、トリピーです。ということで、今回もですね、ボスナー君主催のマリオカートヨタデックス DLC コース限定のフレンド戦第3グランプリ目から、やってみましょう。もちろん俺が選ぶのは、元ランカーコースニンニン道場。当たり前だよな。このニンニン道場のコース名さ、ニンテン道場と見間違えた人結構いる説俺押したいんだけど、どうですか皆さん。はい、ということで、今回のフレンド戦は、まあ、マリオカート勝ち勢の人が初手で10秒停止するんですけれども、まあ2グランプリ目はね、正直そのハンデをもってしてもトリピは勝てなかった。だがしかし、今回こそは俺が総合1位を取ってみせようと、そういうわけでございます。ということで、やっていきましょう。最初はキノピオサーキット。まあ後半にね、義足さんとかボスナがね、強いアイテム持って追い上げてくると思うんだけど、あ、追い上げれないぐらい差をつけとけばいいんだ。前逃げします。よろしくお願いします。見とけよ、今までの俺とは全く違うところ見せてやるぜ。アップデートが入ったのはマリカのコースだけじゃねえんだよ。トリッピーの総力もアップデートが入ったんだよ。まずはここでコイン3枚回収。取れないがターボ解放して、もう一回ターボ貯めていく。はい、被弾まあしゃあないしゃあない、これはいいよ、ちゃんと追い上げていく。アイテム2個欲しいね。砂波さん、あ、無理、それはもらえないが、あ、キノさんは強いんじゃないか、さすがに。こっちから痛い。うわー、取られたなんてこった。コイン取れるか。オッケー、コイン回収できる。さあ、コウマイさんも結構早いね。こっから大丈夫、まだ2周、だいぶ後ろの方が光ってるな、みんな。あぶねえー、今のマジかよ。俺ちゃんと考えて避けましたけど、コイン回収します。これコインゲーなんで。さあ、ピンクためーの、これあれだから、上飛んでるの上弱、俺何回でもいいわ。3位、あ、いいよ、悪くない。しかもこのキノコはタイムアタックでやった。これ真剣ゼミでやったこと、しかも青コロ飛んできてます。神です。真剣ゼミでこのタイヤの間を抜けて、ここで解放。きちゃあ、生きた時、俺の練習が来た時、めちゃくちゃ楽しいマリオカート。こっから逃げます。誰も追いつけない速度で、トリッピーの独壇場だ。いけるぞ、この距離はいける。アイテムだけ交換する。うわ、間違えて前投げちゃった。そういうおしゃれなところもちゃんと見せていく。はいはいはい、怖すぎ、きたー、1位どけそうすぎ。はっ、ちょっと待って、やだ、いや、まあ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 、1位はまた後で取っとこうと、そういうわけですよ。シェリン早えよおめえ、2時3時の野郎。ちょっと事故が起こってしまいまして、あのミートシティになりましたDLC 限定のフレンド戦だったはずなのに、懐かしいコースを走ることになったな。ということで、ちょっとね、俺ね、多分調子いいから、ここを1回だけ自分のプライド見せていいっすか。はい、そうです、俺マリオカート8実況者なんで、停止するような、こんだけ停止してんだぜこいつら。ほら、そりゃトリッピーさん上位張れますわ。平等に行こうぜ、ちゃんといじってやるからよ。つかね、なんか俺この DLC が配信されてから新コースずっと走っててっていうか、新コースしか走ってなかったからなんか変な感じする。このゲームとDLC のコースって俺の中で別ゲーなんだよな。 DLC の方がマリオカートないんで、こっちはマリオカート8だから。うわ、サンダー来ちゃー。神、義足が、義足を落とさんするわ俺。ちょっと早く義足スター終われ、スター終われ、終わった、あ、落ちてゆくあいつマジで、マジであいつ点取るからな。あいつだけは絶対に落とさないといけない。俺からのヘイトすごいよ義足、おめえに勝つための作戦だこれは。俺もしっかりと総合優勝狙ってると、そういうわけなんだよ。残念だったな、恨まないでくれ。お前が早い、俺がお前のことを認めたと、そういうことだと思っていくれ。さあ、あ、ちょっと待って、アイテム1個落としとく。このキノコ、俺ここ、あーやだー、マジかー。しかも待って、クソほど弱え、裏パックフラワーなんだけど、これはどうしましょう。待って待って待って、いけるか、あー最悪。ちょっとこれアイテム取ろう。しかもアイテム取ろうって言ってもパックンだからアイテム1個しか取れないんですけど、あ、終わった終わった、みんな終わった、停止なんかするんじゃなかった、停止なんかするんじゃなかったんだ、ミスった完全に。3周目12、まずい、まずすぎる。マキオカード追いかけるぞ、せめて
せめて注意に入るんだ。本気でいけ。何度も走ったじゃねえかこのコース。あ、いいぞいいぞ。このスターはいいぞ。ここで決める。オッケー、アイテムに戻れた。ここで普段の俺だった。うわ強い強いが、待って、スターにこれは曲がりきれない。いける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 、注意いけるぞ。何いける、いや結構いけるぞこれ。はーいはーいはーい、シェリーお5位だ。いや悪くない悪くない。絶望からギリギリ耐えた。ギリ椅子義足つえー、あそこらへん。だからボスラさんめっちゃ落ちた。いやでもいいぞ、めっちゃいいぞ。さあということでやっていきましょう。3レース目、チョコマウンチンです。トリッピーさん停止やめるってよ。さっきちょっと停止軽く試しにやってみたけど、やっぱ違うわ。俺マリカゼじゃなくてポケカゼですから。ヒーラヒさんも停止やめてる。ちょっと最近マリカにはまりすぎてね、ポケモンカードが、待って紫、オッケー、おろそかになっていて、すいません。次にちゃんと、あー待って、ドリフトのタイミングがおかしい。あー間違えた、いやミスった、完全にこれは僕のミスです。悲しい。ポケモンカード動画もそのうちちゃんとまた復活して上げ始めるんで、ちょっとあと1日くれ。で待って、クラクションが怖すぎる。俺もう今日のフレンド戦クラクションに無駄に当たってるから、クラクションに当たりたくないね。うわ待って、いやーやらないで、危ねー、耐えた耐えた。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。スターサンダー回避が3人スターでいいね。多分這い上がってくるねこれ。ガス勢がちゃんと逃げないといけませんね。イン、あ待って、コイン取ろう。コインこれで8枚。紫ダメ。砂染さん、うわ怖っ、砂染さん怖っ。それちゃんと赤、オッケー。さあこっからバナナあげる。砂染さん当たる、当たってないね、残念。オッケー逃げれるぞ。さあでちゃんとテレサケアでコインを表にしたまま走ります。これ最近覚えた。最近覚えた。あーそんなこと言ってたら相手の効果忘れてた。赤コーラ、うわーテレサ止まれた、マジ、うわーちょっと待って、何、どういうこと、うわーなんかいる、誰、義足ボスだ、誰、テレサで高い位置見てる、ナビルクマモン、絶対負けねえぞおめえ、ふざけんな。ここはどうしようかな。あーまあ所得するか。スプラトゥーン来てるんで、このスプラトゥーン剥がして最後のね、最後のあの初等化でキノコ使ってもよかったけど、あナイス、いやこれ勝てるぞ。しかもアホコラ来てる、待ってやった。いやでもあいつもあれだな、キノコだな、キノコだからそれは追いつけはしないが、ラスト1個の、いやこれ追いつけんな、さすがに、さすがに追いつけん。ちゃんとバナナ持ってるもんな。いやーいやでも全然いい、全然2位はマジでいい、すごいぞこれ。多分ガチ勢が10秒停止したら、今のこの TA で練習したトリッピーさんとだったらいい勝負になる。これはだってこんなに待ってるもん。さあえこれワンチャン、待ってやばい、みんな今んとこ総合1だ。ラスト1レース、ニンニン道場来い、ニンニン道場走らせてくれ俺に、来い、イエス、ナイス、伊豆さんナイス。はいということで、サングランプリ目最終レース、ニンニン道場、ここでまあ現状俺が今一番早いんで、ここで俺がそのまま1位でフィニッシュしたら、それも完全優勝ですから、絶対負けね、絶対負けね。俺の今までの DLC 終わってからのこのマリオカートのタイムアタックは、うわ砂染さんそっち怖えーけど、おお右行ってくれた、ナイス、上の方が早いっすよ砂染さん、タイムアタックした方がいいっすよ。ここでジャンプアクション解放からの取って、 SNA ズグライダーをしっかりと決めていく。さあ無駄にポーズ画面を押すだけ押して何もやらないっていう俺の必殺 SNA ズグライダーも確実に決めていって、ここの、はい、オッケー、ここジャンプアクション出さずに、ここでジャンプアクションを5回出すという、あちょっと待って危ない危ないが、しっかりと処理できている、いいよ。あーまあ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 、コイン7枚なんで取れるか、これ取れるね。であとは本当はキノコ持ったらこれ奥のルート行って、まあ下のね外側ルートだけど、今回 TA じゃないんで、もう1回、よし上だ、この上ルート来てるならいける、
マジでいける。アイテム2個、SM エイズグライダーこれ絶対待って、やばい、テレサケアできるの、やるの忘れたけど、クラクション最強すぎひんか。俺に勝てって言ってる神様が、俺に勝てって言ってるよ。あ、待って、このキノコ無理、このキノコ取ったら俺壁にぶつかる気がした。よいしょよいしょ、はい、綺麗綺麗な処理を決めていく。やばすぎ、いけるぞこれ。待って、この炭が怖い、炭が怖い、炭が怖い。赤コーラ来てる、消していくちゃんと。うわ待って、青コーラ来てた、うわミスった、炭で見てなかったマップ。音鳴った、鳴ってないよね。うわ、しかもあれ赤食らってたら青軽減できたんじゃない。まあでもいいぞ、いやこれなんですよ皆さん、青コーラ避難することによって上ルート通れるという。ちょっと待って、しかもクラクション切れんだけど、やばすぎ。待って、ガチでいける、ガチでいける、ガチでいける。シュシュシュ、赤コーラ、俺じゃないね、俺じゃないね、俺じゃない、俺じゃない、後ろ義足が燃えかけてきてる。いや大丈夫、練習通りいけ。何回、待って危ない、いやいやちょっと違うけど、いやーっしゃー、マジで嬉しい、俺の練習の成果が、実りました皆さん、ありがとうございますやったーマリオカート8楽しい。これから DLC が来るたびにこんな感じで楽しいことができるとか、もう今年は任天堂の年だ、幸せすぎるこれ。はい、ということで、これからもですね、ポケモンカードとマリオカート、二足のわらじ、今アナログゲームとかいろいろやってるけど、マリオカート8実況者として、頑張っていきたいと思います。トリッピーです、ありがとうございますやったー、おまけの義足視点。え、ちょっとトリッピーさんが止まりません。え、これトリッピーか本当に。え、今双方今待って、最後の双方ちゃんとやってたけど、だよな。え、トリッピーか、トリッピーなんです、強いぞ、強いんです。今のはドッキリ疑いたくなるレベルだマジ混乱してる。今のね、あの最後の処理はね、はい、なんていうの、ちゃんとタイムアタックやってる人の処理だよ。あ、タイムアタックしてるんですよ義足さん。いや、素直に認めるか、ありがとう。いや、ドッキリ疑われたくなるレベルで、いや、ドッキリ疑ってるって最高の褒め言葉じゃね、めっちゃ嬉しいわ。さすがに替え玉、配信結局してないな、やつ配信、動画収録してた配信してなかったらマジで疑いたくなるレベルなんだよあ、ちょっとトリッピー、ちょっと LINE していい、あいつに。さあ、ということで、本当の本当に、今日のファイナルレースやっていきたいと思います。もうやめよう、あの停止するのはダメだ俺調子乗りすぎた、ちゃんと前を走るしかねえ、こいつらに絶対勝てねえ。これは行くぜ。さあ、ちょっとね、7人の処理はまだ俺には早いので、ちゃんと確実に道を走ります。まあ、いつか俺がね、いつかまたフレセンとかであそこの葉っぱの処理とかをきれいにしてる時が来るかもしれないんで、それまでそれを楽しみにしといてくれ。お前らはトリッピーさん、まだまだ成長する。さあ、あぶねー、怖い、マジで危なすぎる、狙われてるな。ちゃんとここでしっかりと最後1位取るぞ。はいはいはい、いいよいいよ、テレサいいよ、テレサいいよ。さあ、バナーナ、バナーナからの優勝、アイテム2個回収させていただく。オッケー、なるほど、青コーラ来てるわ、青コーラ、スプラッツーン、青コーラ来ている。よいしょ、さあアイテム2個回収、クラクション来ないか、まあこれはしゃーない、これはしゃーない、俺がね前を走って青コーラ伏せないとガチでといい勝負ができるわけですよ。さあ行くぞ、ラスト1周、勝てる、負けない、いけるぞ、いけるぞ、最後に1位取ったら終わる、最後に1位取って終わる、いけるいけるいける。はい、アイテム2個取らせていただく。もうめえ、待って、あー、青コーラここら辺に置いときゃ、死にそう、どう、うわー、青2位受けると最悪だー、1位取れねえ、義足ふざけんなお前、クラクション持ってるなら俺の青消してくれよー、うわー、なんで出るぞ、おー、あった、最悪だお前本当に、はあはおいねえだよ、なんで青コーラに受けて俺が死ぬんだよ
れてなさすぎる。あー、3グランプリ目で1位、あの総合優勝を取れたのはあれ幻想です。はい。やーべー。いやでもめちゃくちゃ楽しい、フレンド戦でございました。誘ってくれたボスナさん、本当にありがとうございます。これからも、トリッピーさんのマリオカート実況、たくさん上がると思いますんでよろしくお願いします。じゃあね。